た。なんかチクチクする。危ないここ。はい。危ない。危険地帯や。ああ、なるほど。了解しました。何投げたらいいの、こういう時。バイブレーション。重たいやつ一回バイブレーション投げてみようかな。うん。なんか森をめっちゃつけてはそこにつけて。あかんよ、この風は。海やん。海よ、もう。海やん。そんな釣れる？こんな日に。すごい。の中にポチャンってちょんちょんちょんってするだけで。すごい。めっちゃ怒った。ピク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 ってなって嘘やろ？嘘やろ？そうなの？すごい。これで釣れた？